人と技術で建設業の未来を築く RF テクニカ。生きたデータでビジネスに生きたソリューションを、東芝テック。一人の商人、無数の使命、伊藤忠グループ。東レ株式会社滋賀事業場、大同特殊工株式会社、株式会社西日本シティ銀行、パナソニック株式会社エレクトリックワークス社、住友電機工業株式会社、 JP ロジスティクス株式会社、富士フイルムビジネスイノベーション株式会社、三菱商事株式会社、株式会社ランテック、日本通運株式会社、 NX 商事株式会社、ご覧の企業様よりご支援ご協力をいただいております。誠にありがとうございます。サムライリーグ2026グループ A 第3試合となります。この試合は赤東芝テック株式会社対白日本通運株式会社の一戦となります。この試合の実況を務めます田中さゆりと申します。どうぞよろしくお願いいたします。そして解説をいただくのはこちらのお二人です。それぞれ自己紹介をお願いします。はい、熊本県警察の西村と言います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。富士フイルムビジネスイノベーション梅ヶ谷と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。なんかもう西村選手と梅ヶ谷選手が並んでちょっと私も嬉しいです。はい、はい、よろしくお願いします。はい、お願いします。それではちょっと試合を見る前にですね、お二人に質問があるんですけれども、本当にたくさん試合をお二人も経験済みだと思うんですが、梅ヶ谷さん、団体戦では勝ちに行くのか、それともなんかつなぐのか、ちょっと判断が難しい場面もあると思うんですけれども、そのあたりはどのように判断していますか？はい、私の場合は、やっぱりポジションで、時報だって自分の役割は何なのかとか、中堅だったら自分の役割は何なのかとかっていうのをまず考えますと、でやっぱり前の状況に応じて、勝ってきてるのであれば引き分けるだったりとか、ただやってて得意な相手だったら、取りに行くとかっていうのもありますし、やる対戦相手と、自分のみんなに期待されている役割っていうところを考えて、そういうどっちのスタイルでいくかっていうのを決めてます。でも梅ヶ谷選手は常にも勝ちに行くんじゃないですか？いやいや、そんなことはないです。めちゃくちゃ逃げてる試合もたくさんありますので。なるほど。ありがとうございます。さあ西村選手、いかがですか？勝ちに行くとは思うんですけど、その以前の問題で、私的にはやっぱこう自分のやってきたことを出し切るっていうところに、私はずっとフォーカスを当ててきてるので、団体戦なんですけど、極論ですよ、極論対勝負なので、剣道っていうのはポジションは決まってるけれども対勝負なので、極論個人戦の感覚でやってもいいんじゃないかなっていうのが私の意見なんですよ。みんな個人戦の気持ちでやれば自分の力を出し切れるはずなのに、勝手にうちのチームが今負けたから、次は取り返さなきゃいけないって勝手に自分にプレッシャーをかけて自分の力を出せない状況を作り出してるって思ったりするので、なんか極論はもう個人戦で今までやってきたことを、自分のできることを出し切れば、勝手に結果はついてくるんじゃないかなと思うんですけど、今梅ヶ谷選手が言ったようにやっぱ団体戦なので、やっぱこう流れとかいろんなものをやっぱ勝手に考えてしまう、考えてやる方がみんなに信頼されるっていうところで、そこを背負った状態で試合に出て結果を出すから、チームの中に絆っていうものが生まれるのかなとは思いますけどね。今の話聞いて梅ヶ谷さんいかがですか？おっしゃる通りでございます。いやもうお二人のもう素晴らしいコメントありがとうございます。それではグループ A 第3試合先鋒戦が始まります。私はデータ。しかしただのデータではない。触れた人の思いや気持ちでできている。私は人の熱量や体温まで備えたデータ。だからこそできることがある。
生きたデータでビジネスに生きたソリューションを。東芝テック。 NX Nippon Express。 世界を作る次世代物流。それはグローバルに連携し、私たちの生活を支えるあらゆる産業を未来へ躍動させる。この美しい地球とともに。物を運んでいるんじゃない、世界を動かしているんだ。チーム NX グローバル。さあ先鋒戦です。赤中尾望実選手、白外崎正和選手。さあ先鋒戦が始まりました。惜しかったですね。惜しかったですね。今見てました田中さん。はい飛び込みでしたね。おーどっちのジョーダンの上段はい片手面いってたんですけど、やっぱちょっと浅かったはいかなというところですね。でも試合のスタートとしてはとても勢いがあっていいんじゃないですか。そうですね、まあ逆に言ったら今さっきの1本が1本にするつもりでかけて打っていって1本にならなかったというところでマイナスな気持ちになる部分もあるかもしれないので、一概に良かったと言い切るのはまだ言えないかなと思いますね。赤の中尾選手は出身県が福岡県、一方白の外崎選手は北海道となっております。初立ちの面が効いて、なかなか外崎選手が思い切った技を出せないのかなというふうな印象がありますね。田中さん、梅谷選手上段に対して得意です。いやめちゃくちゃ苦手です。先ほどちょっと苦手って聞いてたんですけど、はい。あれなんかジャパンの時はなんか得意だったイメージあったんですけど。いや全然苦手、ずっと苦手です。これは梅谷選手に言ってください。はい。外崎選手の面が入りました。それではスロー再生です。梅谷さんお願いします。はい。これは外崎選手、中尾選手が押したところを、その方向に動いて外崎選手が引き面を打つっていうパターンだと思いますね。あんまり押してなかったですね。ただ左右振って、そうですね。中尾選手が止まったところを引き面打つという感じですよね。私から質問していいですか。今のって刃筋立っているんですかね。いや微妙なところなんですけど。梅谷選手今みたいなところで引き面打つのすごい得意な選手なので、梅ヶ谷選手もなんか引き技の梅ヶ谷ってよく聞いてましたよ。そうですね、引き技は非常に得意ですね。やっぱり僕は結構そのリスクをあんまり負わずに取る技っていうのをずっと研究というか考えてて、引き技は決まる確率も低いんですけど、打たれる確率がかなり低いので、そういうところで、はい。もうここは外崎選手は一歩守りたいところですよね。そうですね。ここでブザーが鳴りました。先鋒戦は中尾選手対外崎選手は白の外崎選手の一本勝ちとなりました。次鋒戦です。赤千葉正弘選手、白上野健選手。白の上野選手が面を取りましたね。
西村選手お願いします。さっきの先鋒戦も初タッチ始めって言って、上段の片手面あったんですけど、この上野選手の片手面の場合はやっぱ面布団、面の上までやっぱ乗っていってる面なんで、やっぱ音がポコンって音がなったのでやっぱ一本になったのかなって思いますね。まあでも今こうやってスローで見てみるとやっぱ普通に当たってるように見えるけど、こうやってスローで見るとやっぱちょっとずれてるんですよね。まあそれでもやっぱこう音が鳴って機械が捉えてて、刃筋が立っててっていうところでやっぱ一本かなっていうところで、一本だと思います。はい、上野選手面を取りました。そんな上野選手の得意技片手面となってますね。一方で赤の千葉選手は得意技が小手となっています。そして千葉選手は梅ヶ谷さん、中央大学ではないですか？そうですね、2つ上の先輩で、先輩なんですね。非常に強い先輩でですね、かなりやりにくいですね。おお。なんで勝つかなと思ったんですけど2秒ぐらいで取られましたね。軽く先輩をディスる後輩というところここはでも優しい先輩なんです先輩の千葉先輩をやっぱ応援したいですよね。応援してます、はい。先輩を応援してます。じゃあ私は上野さんを応援しましょう。身長やっぱ182、でも千葉選手も181。そうなんですよ。はい。両者ともに高身長の戦いになってますね。この身長でこのステップすっごいいいやつね。上段のこのピョコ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 っていうの。結構剣道界で上段って多いですか？剣道人口の中で増えましたね。増えてきましたね。いますよね。さあ1分半経過しました。上野選手面うまいですね。そのしなるんで軽い避けだと上からしっかり叩きますね。先鋒戦は日本通算が勝ったんですよね。そうですね。で今1本取ったっていうところで、いいな。これ多分時間空費じゃないですか。おそらくですね。反則取りました。このステップやっぱちょっと嫌だよね。なのにこの高身長から出てくる力強い片手面持っているのは、もろ手ごでがちょっとあんまりあれじゃないっていうところはまだ楽かもしれないけど、いやこれも惜しいですね。うわー、私が監督やったら今手持ったんじゃないですかっていう反則あります。そう、反則1個持ってるから、今片手目打った後右手でしないそりましたねって言って反則取って取り返すみたいなね。僕も言うかもしれないですね。はい。なんか私が言うとこ全部なんか汚いとこしか言わないんですよね、私。あと10秒。はい。先輩頑張れ。ここでブザーが鳴りました。次鋒戦千葉選手対上野選手は上野選手の一本勝ちとなりました。5勝戦です。赤浜田望選手、白山根俊平選手。さあ5勝戦が始まりました。2-0ですね。はい、今のところ 2-0 で日本通算が有利となっています。本数も2-0。はい。ここ日本通算取ったらでかいですね。ここは浜田選手、東芝テックがちょっと1本取りたいところでもありますかね、梅ヶ谷さん。そうですね、やっぱり後ろに回れば回るほど取り返すのが難しいので、取っておきたいんじゃないかと思うんですけど。
ただそんなに山根選手も守っている感じじゃないですね。勝負してますね。さあ赤の浜田選手は出身県が埼玉県、一方白の山根選手は出身県が福岡県となっています。得意技が山根選手は出後手と返し胴となってますね。結構やっぱ今大会も見てたら福岡の選手結構多い、福岡出身多い感じしますよね。梅ヶ谷選手も福岡ですよね。そうですね。で山根選手と夏の県大会インターハイ予選でやりまして、完璧に打たれて夏は終わりましたね。梅ヶ谷選手から見て山根選手どんな剣道されるんですか？いやもう本当に得意技、出後手とか返し胴とか記載されてると思うんですけど、本当そういうなんていうんでしょう、王子技とかがうまいですかね。しっかり拾っていくっていう。であとかなり粘り強いっていうところが、はい、非常に根性がある剣道です。さあ1分切りました。今打ち切ってたら一本だったかなと思いますけどね。残り30秒。大事な時間帯、どっちにとってますね。浜田選手もうちょっと頑張ったらなんかもうちょっといけそうな、ちょっと山根選手ちょっと中途半端な感じするよね。はい、そうですね。ここで合議がかかりました。なんだろう、何の行動？これは西村さん何でしょうかね。なんでしょうね。山根選手の、チームが勝ってるってところで山根選手に対して消極的な部分があるとかなのかと思ったら赤の方に行ったんでそんなに分かんないですよね。分からないですね。多分つばぜり合いが悪かったようにやっぱ審判見えたのかなと思いますね。ここでブザーが鳴りました。5勝戦、浜田選手対山根選手は引き分けとなりました。中堅戦、赤内藤瑞希選手、白宮山空選手。さあ中堅戦が始まりました。今のところ2対0で日本通さんが有利となっています。さあこのお二人、西村さん九州学院高等学校出身です。はい、はい、そうみたいです。同じ出身校ですね。はい、そうみたいです。なんか私の時だけすごい九州学院の時出るけど、梅ヶ谷選手に大堀の選手出た時あんまそんな絡まないですね。なんかすごい嫌だな。九州学院でも同門対決って嫌ですよね。嫌ですね。特に先輩ね、先輩側は絶対嫌よね。ヒデさんとかめっちゃ気にしそうですね。負けそう俺。いいとこ。ちょっと斬新の取り方が悪いですね。ここで宮山選手が小手を取りました。じゃあ先輩からスロー再生で、スロー再生でお願いします。内藤選手はもう取りに行きたい、憲法的にも取りに行く剣道なんで、取りに行ったところを宮山選手が冷静にこう手を上げてる、この手元を上げてるのを見て、パッて拾った感じかなと思います。ただこの宮山選手、この後の斬新が壁に向かってやってるんで、斬新というものをもう一度しっかり勉強していただけたらいいなと思います。これがもし一本になってなかった場合、やっぱあっちの方に斬新したら、後打ちで打たれる可能性もあるので、そこも踏まえてしっかり相手に対してやってほしいなと思います。宮山選手が小手を取りました。先輩からの厳しい一言です。でも愛ですね。はい。愛。そうです。
でも梅ヶ谷さん、はいここは内藤選手取り返したいですよね。そうですね、うん取り返したいと思います。そもそも日本2位リードされてたので。そうですよね、はいうん、さあ1分半が経過しました。両者ともに得意技が面となっています。内藤選手もちょっとシンプルすぎるかな。なかなか当たらないよね、このシンプルだけスピードはかなりで。あるかなと。いいね、はいいい打突とかね、はい剣道してるからちょっと2段に変えてみたり、ちょっといやらしいところで固定手触ってみたりね、そういうのがあったらストレートの面が生きてくるかなと思うけどな。西村さんがもうシンプルな剣道ってどんな剣道なんですか？シンプル、構えてドーン、構えてメーみたいなのがシンプル。でもシンプルな剣道ってすごく大事なんですよ。審判も取りやすい技だし、けどシンプルだけではやっぱ打てないので、そのシンプルを見せながら、そのシンプルを生かす技を打って最後もう一度シンプルに戻ると当たるみたいなのがやっぱこう、やり取りというか、なので内藤選手はすごくいい剣道してる感じはしますよね。なるほど。ここでブザーが鳴りました。中堅戦内藤選手対宮山選手は白の宮山選手の一本勝ちとなりました。3勝戦です。赤佐川浩平選手、白三輪義文選手。さあ3勝戦が始まりました。今のところ3対0で日本通算が有利となっていますが、さあ梅ヶ谷さん、はい、ここはもう佐川選手が1本どうしても取りたいですよね。そうですね、もう1本取らないと負けが決まってしまうので、引き分けも負けも同じなので、はい、どんどん技出していった方がいいかなと思いますね。梅ヶ谷選手だったらこのパターンで、はい、佐川選手はいの立場で、はい、こう試合を迎えるときどんな戦法でいこうと思うんですか？そうですね、だって取られるかもしれない、取られたらもう終わり、はい、引き分けでも終わり、どうやって戦うの？いやもうかなりリスクを取って、なんで担ぎ面とか面見せの小手とか押して強引に打っていくとか、結構リスクをつけて打っていくっていうのを意識しますね。割合は割合、はい、3分間だから試合始まっての割合とか、そうですね、やっぱ1分半以降にかける、まあそうだね、はい、西村選手はどういう試合、でもそういう風になっていくと思います。むしろ自分はもっともっと我慢してもう残り1分でかけていく感じはしますね。残り1分で、3分なんで、これ多分時間空気っていうかでしょうね。白の方が守っているというところで、もうだから最初から、三輪選手かな、三輪選手はもう最初から多分ここ引き分けに来る感じなのかもしれないですね。引き分けたらもう日本通算の勝ちになりますもんね。はい、そう今の梅ヶ谷選手の話を聞いて、逆にこの佐川選手は最初から言ってるからどうなのかなと思ってなるほど、多分俺たちが考えたら、多分残りの1分で勝負かける、残りの1分半で勝負かけるのに、そうですね、佐川選手は言ってるから、どうなんだろうなっていう、言った方がいいのかなとか惜しいですね。逆にこの今三輪選手がやってるような戦い方の方がいいと思うんですよ。2分間結構佐川選手のタイミングだと今みたいなところでよいしょよいしょでしっかり技を出す、はい、さあ1分切りました。佐川選手はどうしても1本欲しい。いいとこ取った。
佐川選手が1本を取りました。西村選手お願いします。まあ三輪選手の甘さのような気がします。三輪選手のもっとしっかり徹底してればこんな凡ミスは犯さないのかなとは思うので、冷静だったがゆえ打たれたのか、どうだろうな。自分だったら守りに行ってるんだったらこんな形で打たれることはね、ないよね。もっと必死にこう避けに行くかなと思う。頭だけ突っ込んでとかね、ここからっていうね言っちゃうよね。まあ反則1あったからっていうのはそうねもしかしたら、さあ佐川選手が面を取りました。残り30秒。残り30秒。これ三輪選手行かなくてもいいと思うんですよね。もし2本取られたら負傷対象がね1本1本だったら向こうが勝っちゃうので、もう1本負け覚悟でね行くのもありかなと思うけどね。でやめがかかりました。これ何の合議でしょうか、西村さん。佐川選手が1本取って1本を守っても勝ちたいので、多分時間空費で取るんじゃないかなと思います。さあ残り11秒。ここ大事ね。まずこう取られてからのここでブザーが鳴りました。3勝戦佐川選手対三輪選手は佐川選手の一本勝ちとなりました。副将戦です。赤西村仁選手、白諸橋武選手。さあ副将戦が始まりました。3-1。はい、どっちにしろ東芝さんは取らなきゃいけないからね。ここはもう絶対西村さんは勝ちに行くでしょうね。名前がいいんで西村さんもうなんか田中さんに西村さんって言われても私がビクッとしてしまうっていう。西村さんいいんでやっぱ言ってくれると思います。言ってくれる。ここはじゃあ西村の姓の代表として同じ名字代表としてここは一本取ってくれるだろうと応援してます私は。お負けた時はもう負けた時はもうじゃあ西村秀久のはいあれですね、せいですね。私のせいなんだ。大学の同期ですかね。同期後輩。そうですね、お互い両者日本大学日本大学卒業してますね。はい、同期ですね。両者ともに1998年同士。おお。こっちの西村選手は打った後気抜いてますね。あらこっちの西村選手は抜かないのであっちの西村選手とこっちの西村選手でも同じ名字としては絶対一本取ってくれるだろうと。いやそうですよね。だからこそ打った後はしっかりやりなさい。休学じゃなくても厳しい。同じ名字と同じ母校とさあ残り1分です。これはでも諸橋選手の動画決まりました。打ってってるかしょうがないですね。梅ヶ谷選手お願いします。そうですね。もうこれはもうしょうがない、一本取らないと負けの状況なので、こういう捨てた技をどんどん出していっていけばいいと思いますし、しっかり応じた諸橋選手も非常にうまかったかなと思います。どうだろう。梅ヶ谷選手とかだったら多分この西村選手の面打つ時みたいに打つ時は多分竹刀を抑えて打ったりすると思うんですよ。そしたら開始度打たれるリスクがちょっと減るっていうちょっと布石を打ちながらやっぱ打ったりはするのかなと思うんですよね。そうですね。ストレートはやっぱね、打たれる確率はぐんと上がるからね。さあ残り1分です。諸橋選手がどう決めました。また諸橋選手の面が西村選手の私ですか。面が
ここでビデオ確認です。はい。白に見えた。うわー西村選手の面よりも先に諸橋選手の面が打突部位を捉えているのではないかというビデオ確認が入りました。さあ、それでは確認していきましょう。西村選手お願いします。西村選手行くんだ、西村選手って言ったところで西村選手の方が攻めてるんですけどね。でも白の方が先に打ってるっていうところで、まあ本当紙一重ですね。攻めてるから審判としては西村選手の面の方に見えるけど、これはやっぱ諸橋選手の一枚上手だったかな。これでもね、審判は絶対西村選手と思っとるけど、これで変わるっていう。諸橋選手の面が決まりました。はい、ここで改めてスコアを振り返ってみましょう。西村選手いかがだったでしょうか。非常に結果的に見たらなんですかね、白のチームがもう圧勝しているように見えるんですけど、まあこう一個一個試合見てたらやっぱ結構均衡してたなって思う部分が強かったので、まあ私としてはやっぱこの東芝さんの方の佐川選手3勝の方でやっぱ1本取って勝ち切ったっていうのはやっぱすごいなって思いましたね。はい、まあここでもうちょっとこうつないでチームとして勝てるように次は頑張ってもらえたらいいなと思ってます。はい、同じ名字の西村選手に対してはいかがだったでしょうか。まあこの配信を通じてもうちょっとしっかり西村のせいに恥じぬように頑張りなさいと言うしかないですよね。はい、西村選手今ドキッてしてるでしょうね。私も頑張りますから。はいありがとうございます。はい、それでは梅ヶ谷さんいかがだったでしょうか。はい、今西村さんがおっしゃっていただいた通りで、スコア的には4対1で大差で日通さんが勝ってるんですけど、ただ本当に一人一人で見ると均衡したいい試合だったかなと思います。はい、でやっぱり序盤でこうリードされるっていう、最後もう追いかける展開がもう 2,3 人続いたので、やっぱり序盤にリードされるっていうのは非常に苦しいのかなというのは印象がやっぱり大きかったですね。はい、ありがとうございます。以上でこの試合は終了となります。解説のお二人も本当にありがとうございました。ありがとうございました。より多くの方にご覧いただけるようにチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。